どうも、アキです。サクセスやっていきます。今回も脳筋高校でやる気デッキ使っていきたいと思います。デッキこんな感じです。はい、前回ね、金徳かぶりに気づかないっていうミスを犯してしまったんですが、今回はちゃんと金原の枠を佐久間に変えてきたので、これで金徳もかぶってなくやる気効果アップの恩恵を存分に受けられるデッキだと思います。で、ちょっとミートの初期値が低いのが辛いんですけど、なんとセンス丸引けたので頑張っていきましょう。いきます。はい。正直結構練習しました、このデッキ。で、動画撮るタイミングでよくセンスも抜けたな。結構、ちょっと待って、今何くれた？あ、盗塁ね。オッケー。気分屋もまだ潰れてないし、ヘッスラムードも潰せなかった。気分屋はね、自己紹介が終わるまでは教えてくれちゃいますと。はい。ですが、ハッチをそれなりに追わないと、やっぱりちょっと告白厳しいです。はい。いくら前にとはいえどもね、ちょっと告白が厳しいんで、しっかり追っていきましょう。まあ、イベント数多い彼女のね、告白は間に合いにくい。そういう点で言うと、新島はね、他のイベントも1個しかなくて優秀だなぁなんて最近よく思いますね。よっしゃ、行きましょう。あとはやっぱ広角打法を教えてくれるかどうかっていうところですね。なるべくライチのコツは潰していきたい。よし、ハッチを。まあ、ただハッチを前にで使うと本当に何はなくともプロテインがね、早めに起こってくれて体力最大値が早い状態で結構上がっていることになるので、そこは本当に長い目で見るとすごいありがたいなと思いますね。ただやっぱり2人上がるんだったら、特にライチは早めにね強化上げた方が本当にタックが強いんで、これで最大値が早めに上がるっていうのが嬉しいですね。まあ、序盤だと評価下げて経験点の方を取ってもいいかなっていう感じです。あれが終盤になるとやめた方がいい。さあ、焼き魚定食、タイミングとしてはナイス。回復ありがたいし、乾電池1個に変わる。 OK。 よーし、いいね。こうやってハッチがいる場所にびっくりが出たり、そもそもハッチがびっくりしたりするとありがたい。さあ、せっかく千丸引いたし、これ肩さんもありがたいけど、まあメンタルだな。監督もいるし、無理して合宿を狙う必要はない。今とか合宿遠いからセクイチでちょっと厳しそうと思えば、やめるのは大いにある。よし、このイベントもなるべく早く起こってくれれば、最大値が早めに上がっているので、まあ、回復イベントとかをしっかり恩恵を受けていけるっていうところですね。ここにハッチが来てほしいんだけどな。まあ無理はしませんが、やっぱり合宿ロックにしておいて、うわ、遠いな。でもまあこれでいろいろ拾えるので、その作戦でいきましょう。これでいろいろ拾おうという作戦でいきましょう。よし、あと1枚になったと。地評価もそれなりには上げれているはず。ここやる気落ちてたら意外と下でもいいかなって最近思うんですけど、今はやる気も落ちてなかったし、こっちでよし。さあ、抑えるべきものを抑えたと。これもこっちだな。で、佐久間が打撃に変わるのはよしか。あと、ライチが筋力、ライチが筋力。まあこうやって拾っていこうっていうお話ですね。
ハッチはそれなりに追っているよ。ライチ頼むよ、ライチ。ライチ頼むよ。ライチ。はい、もう今回合宿を抑えない。そういう形でいこう。基本もう合宿終わない。これ最近負けまくるな。残念ながら合宿が呼べなかったけど、もういい。捨てるじゃん。無理はしないと決めていたので。まあ、ハイボールヒッター帳尻合わせ拾えたのでいいでしょう。ひらめきあるのか？何がある？雑巾掛けだったら何か変えてもいい。これじゃあメンタルにしてもいいかな。ダブルタックだけど、あ、その二人はそんな強くないな。じゃあ、ここからかな。監督評価もあるし。そう、合宿を拾わない理由としては、合宿呼ぶ分のタックで、乾電池でいいタックを呼べるんじゃないかっていうね、意見もあるっていうお話ですよね。はい。僕はどっちかというと、呼ぶ派だったんですけど、今まで。呼ばないっていう考え方もあるよっていうところですね。ここは乾電池使わない。で、メンタルタック。告白間に合わないかな。うわ、てかライチが絡んだら強っ。タックめっちゃ強いな。まあでもどっかで合宿拾えればラッキーっていうのはもちろんあります。オッケー。さあ、さすがにもう一枚呼んでおこうか。オッケーオッケー。さあ、ライチのタックは強いな、本当に。で、これで放置しておいて得意練習率アップを働かせるということもできるデッキだと思います。ここかっこいい。やる気回復してほしい。そしてこのイベントで逆にやる気回復か。これは猫髪の評価を上げる方が優先かな。乾電池温存の旅に出たいな。ちょ、待てよ。スカウト評価もケアしたいけど、精神ポイントをここで使いすぎるのは良くない。ここで止めとくか。告白間に合ってくれ。センスまで引けたのに。結構追ったぞ今回は。ハッチ、うわー、おっさんがまた邪魔してくるな。よしよしよし、ただダブルタックは来たよと。ライチも得意練習率アップを持っているので、OKOK。特に肩練習は本当に経験点うまく入るんで、基礎ボーナス全部生きるしね。なるべくやっていきたい。おっと、告白は間に合わなかった。残念。まあ、経験点は40点といえども、最大値じゃない、回復がね、すごい美味しいんで。やはりね、間に合ってほしかったけど。まあ、仕方ないっすね。これだけ追って間に合わなかったら、その時はもうその時だ。告白間に合わず合宿呼べずっていう、ちょっとここまでは千丸引いたこと以外は負けまくりです。切り替えていきましょう。ただ3タック引けた。強い。正月もぼっちか。正月敏将経験点とか結構いいからな。ハッチ来るとここの経験点も倍ぐらいになるのかな。ハッチだとそうだね、倍になるんだ。うわ、しかも大吉引けるっていう。こういう時に限って大吉引けるんかいっていうね。ただ乾電池のいいね、
温存しつつ3タック2回。オッケー。8以外みんな肩なんで。僕投手の場合はこういうやり方ばっかりやってるんですけど、普段このデッキであれば野手でもできるっていう感じですね。オッケーオッケー。遅いなー、遅いね。あんちゃん憎いね。三菱やっていきましょう。まあただここでチャンスコスとかいうのももちろんいいので、ちょっと遅いよ。ただタックやるか。さあ、てかずーっと肩練習に置いとくなんていうのも面白いかもしれない。あ、オッケーオッケー。金徳は成功、千丸で。佐久間の悪いところ、金徳が確定じゃないっていうところなんですけどね。お、その3タックもちょっと魅力的ではある。よしよしよし、ダブルタックになった。あ、勝負師がめっちゃ近い。うん、逆境のコツ行こう。脳みがね、タックに変わってほしかったですけどね。そしたら回復量も増えるんで。まあ失敗だよね。まあいいよ、大地のコツが潰せたと思う。これは勝負師狙いたいな。打撃来い。よっ、やったね、やったね。送球も取ろう。タイエースは潰す、逆境を潰す。さあ肩連で結構できれば精神ポイント以外はそれなりに入ってくるはず。いやー、告白間に合わず合宿引けずだけど、それでも良さはあるよ。オッケーオッケー。そうやっていきましょう。今回も大番狂わせですね、取るのは。で、ミート依存なのでミートを上げておけば最後経験点増えますと。さあ合宿は取れなかったけど勝負師はすぐ取れた。結構どうでしょう、クリボッチだけど、うん、結構経験点出てますね。オッケー。で、乾電池も基本的には温存した。肩練習、得意練習率アップ、働けって言って温存できたので、そこもよし。乾電池今何個持ってるんだ。これ50点経験点変わるよ、勝つか勝たないかで。オッケーオッケー。おお、20個も持ってる。これは渋いな。これはバレンタインあるから練習したいんですよね。うわ、何をやっても渋いな。まあ、監督評価もあるから、ここ行っとくか。無理に乾電池は使わない。あるからといって無理には使わない。これ鉄則。いくら乾電池があっても無理には使わない。これが鉄則です。カタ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 、うん、また肩のダブル、いいね。ちょっとけど肩ばっかりやると精神ポイント辛いんだよな。精神は辛くなってくる、このままでは。あんまり無理に乾電池動かす必要もないんだけど、動かさない理由もないんだよな。あ、合宿近い。あー、けどあれか、ここで合宿を拾ってあげてもいいんだよな、もちろん。これが打撃に変わればお願い。ゲッツー崩し、まあまあ今のもゲッツー崩しを拾ったというところでいいでしょう。よし、金徳も成功。
内野安打。守備も45まで上げよう。よし。行きましょう。いや、やっぱ千丸だと練習試合でも相当強いっすね、もう。さあ、4タックやりたいな。千丸で4タックやりたいな。あ、ナイスバッティング、ナイスバッティング。さあ、勝とう勝とう。1点取ろう。ホームラン打とう。よし、オッケー。さあ、勝負はこっからだ。結構乾電池残ってるからな。今は合宿呼んでもいい、全然。あ、ただこれは守備ですね。もう合宿なんて言ってらんない。守備3タックが見えるんで、これは守備行った方がいいと思います。盗塁アシストも取ろう、今回。うわ、また合宿が近いっていうね。よしよしよし。守備3タック見えるからね。ここは、おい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 。お前ら、お前らふざけんな。いや、お前らふざけんな。いや、お前らふざけんな、マジで。これはまたあれですね。乾電池温存しないといけないかもしんない。まあ、ただ3タックは全力で呼びましょう。絶対。これはもう決まりみたいなもんだ。ちょっと今ご機嫌斜めでしたね。これは遊ぶでもいい。全然。うわ、クソ、やる気が落ちてなければ変える場面です。ファミマがいい。ファミマじゃない。ファミリーレストラン。よし、オッケーオッケー。まあ、ただ、ライチの基礎ボーナスは働かないんだよな、守備練習だと。まあ、いいか。それでもやる気効果アップとタックは強いからな。いいですね。やっぱ、いいですね。得意練習率アップ持ってるキャラクターがいると、こうやって、乾電池が辛くなった時も節約ができますね。ナイス。あ、休むでいっかな。おうち、わあ、マジ？不眠症マジかよ。それは卑怯い。休むをした時の不眠症はちょっと卑怯いですよね。いくらなんでも、あのイベントでなっちゃうやつはまあ仕方ないと思うんですけど、休むをした時のは卑怯だよ。もうこれは通院せざるを得ない。まあ一回一発で治ったし。うわ、肩が落ちた。最悪。失敗するんかい、失敗するんかい。あ、走塁4タック8個。もう仕方ない、全力でいきましょう。もうこれは呼び切る場面だと思います。ただ乾電池がなくなるので、まあ別になくなると言っても、すごい経験点を出しつつなくなってるので悪くはないんだが、全力で取る形にはしたい。乾電池を片目打ちには目を向けない。走塁練習をとにかく呼ぶんだ。よし、3タックになったと。まあ盗塁までは絶対、盗塁までは絶対。クソ、柵も変わんなかったか。あ、爆弾爆発するな。
あ、盗塁もう取ってたのか。まあでもここまでは読んだ方がいいな。60経験点だから。うわ、失敗。デートしておきましょう。よし、とりあえずアーチストも来た。まあ、コツ3では来ないけど。だいたいコツ1でしょう。よーし、あー、くそ、これ佐久間変わってたら相当経験点伸びたな。2回分合わせて。まあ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 。経験点は出ているでしょう、これで。得意練習率アップがほんと思いのほか働く。オーケー。4752。オーケーオーケー。経験点出てますね。回復イベント欲しいって言おうと思ったら来た。ナイス。ちょっとただ乾電池の量は少ないです、今。仕方ないです。もう合宿はいいです。そして。あ、コツ欲しい、コツ欲しい、マジで。お、いいの来た。こっちでもいいんですけど、デートがまだ終わっていないので、あと3回か。今のどっちでもよかったけどな。まあ、ダブルタックになったら絶対メンタルだったけど。チャンスは回収したいんですよね。うわ、ただ微妙。得意練習率アップがメンタルに働くのも嫌だけど、ここは何もしないっていう作戦だ。もう乾電池がない。あ、まずい。今回イベント完走しないかも。さすがに脳みの1回目が遅い。ちょっと集まり具合が渋いな。仕方ないな。ここもやることがないな。やることがないな。6個しかないし、動かせもできないし、動かすこともできないし、阿部日のコツがまだ来ていない。流し打ちも来ていない。じゃあ打撃さんは呼んだ方が良さそうだな。阿部日来い、阿部日来い。片目打ち来るか。集まらないっすね。じゃあもう打撃呼んでおいて、最後は得意練習率アップにかけましょう。打撃呼んでおきましょう。今回働いてくれた得意練習率アップにかけましょうって、おい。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 ちょっと待てよ。なんか取ろう。しゃあないもん。これ気分屋取るしかないな。あと何か取れるかな。この辺までだな、取っていいのは。流し打ち直撮りはやだもんな。うわ、まあ仕方ないな。よし、阿部日は来た。勝った
最後得意練習率アップにかけるっていうのはできなかった。完走した。なんだかんだ、これ3週間連続で起こったこのイベント、すごい。さあこっからいいタック来てほしいな。あの肩に放置してた時が良かったな今回は。あそこが一番良かった。車内デートしよう。あ、チャンスメーカーのコツも来てないんじゃないか、もしかして。ただ今回は何か経験点を稼ぎすぎっていうのも多分ないでしょう。ちょっと敏捷が多いぐらいかな。他はそんなに何かをめっちゃ稼いだっていう感じでもない。そうですね、あとチャンスメーカーと流し打ちのコツさえ来てくれればっていう感じだ。行こう。合宿呼べずクリスマス間に合わずの割にはそれなりに頑張れたと思う。合宿とクリスマスが来てない割には頑張れてるはず。よいしょ。まあやっぱやる気は強いっすね。ライチの絡むタックが本当に強いっていう、もうそれに限るな。さあタック、ダブルタック、ワンタックいきましょう。おお、これもギリギリ完走。まあちょっとやっぱ4だともしかしたら危ないものがあるかもしれないですね、金属完走がね。っていうのをやってて思うな本当に。さあで広角ね、来るようになんか潰しますか、広角が来るように。ここ車内阿部飛潰そう。広角が来るようになんかコツ潰せるものというと、粘り打ちも取ってるし、対エースも取ったし、じゃあもうないな。来てくれよ、爆弾爆発するなよ。そしてよし、 OK。 予感、こんなことが来ることを予感していたぜ。よし OK、 ナイス降格。でチャンスコツを残念ながらつかめなかったので、まあけど新島のあれだけでね行きましょう。もう乾電池がちょっとつらかった今回は、そういう点で言うと。印象がそしてまた来てるね、いっぱい。お待たせいたしました、甲子園まであと1勝、その切符はどう。第1球低めの変化球ボール。さあ行きましょう。第2球投げました、遅っ。第3球見送ってストライク。第4球はよいしょ、 OK。 いったー、上下。もう SBSEE ってことは結構投げました。センスまで引くとなんか感覚が狂うんだけど、昨日の方が経験点は出てると思うけど、まあそれなりの選手にはなってるはず。これは外野手更新できるかな。これフォークですね。第2球投げました、これがダメ押しの一発、レフト線。
さあ、オッケーオッケー。14本もヒット打たれてる。怖いね、脳筋高校。憎いね、三菱。やっていきましょう。なんか響きが似てる。行きましょう。うわっ、あ、そうだそうだ、危ない危ない危ない。うわっじゃねえよ。ここは絶対デート。さあ、チャンスメーカーも来てないんだよな。少しか。びっくりしてほしいな。コツ回収的にいろいろ掴んでいきたいな。さあ、これ肩上げてもいいかな。勝負師をとりあえず取る。印象が結構余りそうだな。で、この金徳2つが骸骨来てないのは辛い。総力 S100 にしよう、やっぱり。これで、とりあえず、行きま。しょい、行こう。今回もまたまた、ハッチ、クリスマス告白、間に合ってないけど、それでもやはり敏捷が、結構あるっていうのは、まあ、ハッチのおかげかな。弱い。第9。千丸引いたら今回ぐらいで敏捷量はもう十分。ちょっと見返し、ちょっと覚えとこう、ちゃんと。第9投げた、打った、強い当たり、いった、入った入った。ご覧のさっさっさ、びっくり。うわ、来ない。第一のタックは来るけど、びっくりが来ない。パワー S も行きたいな。ちょっと欲が出てきますね。ちょ待って、もう切り込みは取ろ。よし、どっちみちあと取れて流し打ちだ。お願い、直取り仕方ない。GO! お待たせいたしました。第9投げた、すっ、打った、クラッコレー、いった、入った入った。4番、あ、そっか、気分、あ、気分屋の存在完全に忘れてたけど、投げた、まあ大丈夫ですよ。絶不調でもこれくらいバッティング能力上がっていればもう十分打てる。十分打てるよね。うん、打てた。ツーベースが打てた。やっていきましょう。第9投げた、伸びた、伸びていった。オッケー。まあでも逆に考えると乾電池運に見放されてもこれくらいの選手が作れれれば、まあ天才の時も失敗してもそれなりの選手は保証しますよっていう形ではありますよね。フォークは外れたボール、カウントは2ボール、投球は3球目、投げました。ちょっとただ意識的に特練習集まった時に乾電池温存だっていう意味で特練習率アップ、働けっていうのはやって良さそうですね。特に肩はあれやって良さそうだな、本当に。そこはちょっと今後狙おうかな。うわー、最後来なかったな。もうじゃあ爆弾は攻めて爆発しないところ行きたい。スカウトがいない。経験点はただそこが一番いいか。けどまあ敏捷いらないからな、もう。まあライチ行っとくか。うん、あんまり経験点は最後伸びなかったな。セクション終わってから。セクさんから伸びなかったな。しゃあない。そして金徳も直取り。
さあちょっとここからどうなるかはわからない。まだ最後決めよう、行こう。お待たせいたしました。うわ、ああでも大丈夫、4点取られたけど満塁のチャンスで満塁ホームラン打てばいいんだ。しかもまだノーアウトだぜ、4番だぜ今回。よし、オッケー。いやめっちゃ点取られるな。おね、ちょっと待って、ちょっと待って、おねさん。カーブはボール、まずはインコース低め、第2球打った、これはいい当たりだ、いった、オッケー。うわボコボコ、4回で16点って両者合わせて。向こうは嵐丸もいるからな、ピッチャー2枚いるんだよな。あ、3枚いるのか、アンド、あれ3枚いるか、そっか、もう1枚いるか。あれあれ、暗黒スバル、んあれ暗黒スバルってどこだったっけ、高校。第9投げた、打ちました、痛烈、いった、忘れちった。やばい、この点差やばいでしょ。ちょっともうもう闇を感じるわ、サクセスの15点取って負けるって全打席ホームランで、もう闇しか感じないわこんなの。第2球投げた、千丸引けた時にさ30ぐらい経験点違うんだよこのデッキの場合。試合経験で働いて30ずつの、だから30かけ120から150ぐらい経験点違う、負けたら。今日もうこんだけホームラン打って負けるのはマジでない、本当に。15対16で負けるなんて本当にない。これはここがちょっと減ってるのと20プラスがなくなるので辛いまあ仕方ないですね。まあ天才千丸を引きたいと思ってるんで、このデッキでリベンジしに行きましょう。またそうですね、ちょっと8000は届かなかったかなと思う。最後てか最後で8000点届いてたな、ちょうど。悔しいなそれ。さあどうしよう、臨床が余るんで、まあ走塁とか取ってもいいかな。本塁生還が取れるかな、やめたら。走塁よりは本塁生還の方がいいかな。呼吸はギリ C 行くぐらいか、これいいかな。呼吸はまあ C でなんか特能取れるかな、他に。取れない、一回本塁生還をやめてみて、これでなんか特能を取れると一番いいんだけどな。臨床を使う系の、取れないね。本塁生還と走塁を両方取れればいいけど、それも無理というところで、もう仕方ないな、そうなってくると仕方ないな。ちょっと40だけ臨床が余ったという形ですが、まあ金徳直取り2個でクリスマス間に合ってない、お正月も間に合っていない。うわーギリギリ S7 届かなかった。まあいろいろなね、運の悪さを考慮してもこれくらいの選手ができるので、やはりこのデッキで天才の入部届使いたいですね。まあちょっと先になるかもしれないんですが、とりあえず第一候補にしておきたいと思います。うん、ちょっと今回辛さもありましたが、やる気のね、やはり強いところも見られたんじゃないかなと思います。やっぱそうだな、肩にああやって集めるのありだな、あれで放置しておくの。ちょっと立ち回りに関してはもうちょっと考えたいなと思います。というわけで今回もご視聴いただきありがとうございました。この動画が良ければぜひともチャンネル登録と高評価よろしくお願いいたします。サクセス動画いつも楽しみだよっていう方はぜひともグッドボタンをお願いします。それではまた次回の動画でお会いいたしましょう。アディオス。